食えたもんじゃない。しょっぱい。もう明らかしょっぱいだろこれ。熱いからね。美味しい。いや普通にお湯割り。もうすでに出汁は出ちゃってんだよ。そうか。普通の昆布でやれば。もういいよ。今更。うまっ。うまいよな、なんだかんだな。しかも一度皮を食ったらもう一回次がもう一回できるんだよね。マシュマロって焦げたところをバブって食ってさ、中に残ったらもう一回やるとまたうまいんだよ。風下にいる。豆すっごい痛い。玉ねぎがこれは煙の方がいい。出した方だよ。そうね。これ1000円とか一つも皿使わないから。鍋の仕上げそのまま皿がある。これはあそこに入れて大丈夫。ああ、いいよ。足は全然出ねえな。一度出して出がらしだからな。手でやればよかったね。それは別に家でもできるし。さあ、ある程度片付けて寝るかね。これどうやって消すの？これはもう最後に消せばいいでしょ。もうちょっと待ってよ。今飲んでるから。焚き火を最後まで面倒見ない。充電器欲しいね。充電器これの中中違う違う違う。